これで優勝できなかったらバス3を1年間引退します。レイドジャパン愛が強いのは誰よりも僕だと思うんで。1日目オンラインダービーへの挑戦終わったんですけど、まあまあバス釣りのね感覚がちょっと鈍っている部分もあるので、徐々に慣らしていけたらいいかなと思います。で、まあ、今梅雨時期なんで、もうあいつ使うしかないですね。あの強い部分ここにいるマックスサイズのバスを引き出せるように次から頑張っていきたいと思います。強い男は好きか、ね、豊かボーイさんみたいに、ね、強い釣りでちょっと攻めた釣りをしていこうかなと思います。2日目、頑張ります。強いルアー使ってそこにいるマックスサイズのねバスを引き出せるように次から、ね、頑張っていきたいと思います。
やばっ、ビビった。うわ、おみ。ビビった。やば。手形やべえ。ちょっと分からせん。これ。すごい。こっち。ナイスバスです。OK。でかい。でかすぎ。こっち。ナイスバスです。OK。の初デカダッチフィッシュ、サンキュー。けお疲れ様でした。まだね、今1位の方が57.6 かな、なんか多分そんぐらいだったんで、あと2センチぐらい足らなかったんですけど、でもやっぱね、今日は釣れる気がしたんで、いやでもなかなかね、測るサイズのバスが釣れなくて結構悩みました。まあ1回目は結構バスみたいのが結構釣れたんですけど、まあ今日こそはと思ってデカダッチ言うまずに、本当残り時間10分ぐらいで投げてたんですけど、信じて来てくれました。よかったです。しかも人生初でバスのトップで釣って、人生初のバス釣、バスのトップ、しかも初めて買ったトップルアーデカダッチでね、釣ることができました。デカダッチ買ったのは2年ぐらい前で、全然ね釣れなかったり使い方が悪くて、で金森さんとかいろんな方使ってるのを見て勉強して、やっと時間はかかったけどデカダッチで、ね、一匹釣れたんでよかったです。興奮した、会うのかと思った、一瞬考えました。あの出方なんで初めて見たんで、会うものじゃんって思って、でもバス以外なんかおるかなって考えたけど、バスしかいなくて、近く寄ってきたらやっぱバス最高でした。でもね、まだ1位じゃないんで、もうちょっとあと10日ぐらいかあるんで、
行けるときにちょっと行って頑張ってね。あと2センチできれば60目指して頑張っていきたいと思います。よし。